確率論から見た進化、新しい種出現の不可能性。純粋な確率論から見て、一つの世代で二つの有用な突然変異を定着させるには、一体どれくらいの時間が必要でしょうか。進化論を擁護し、その批評家や懐疑論者への反論を目的として国際誌、ジェネティクスに掲載された興味深い研究があります。その研究によれば、小さな昆虫の場合、一つの世代で二つの有用な突然変異を定着させるには、数百万年もの時間が必要です。一方、人間の場合、二つの有用な突然変異を定着させるには、1億年以上が必要である、と証明されました。1億年以上かけて、わずか2つの有用な突然変異を定着させるのです。この研究は、進化論を擁護するために行われたにもかかわらず、このような結果となりました。2つの突然変異に1億年以上かかるのです。そして、人間と主張されている共通祖先、南アフリカの猿の間には、6000万以上の突然変異があるとされています。したがって、一つの新しい種が出現するためには、宇宙の寿命の何倍もの時間が必要となります。科学は単純にあなたに告げています。進化は間違っており、不可能である、と。進化は機能しないのです。直接的な証拠の欠如。このため、進化生物学者のリン・マーギュリス、LINN マーギュリスとドリオン・サガンは、ある科学報告の中で次のように認めました。私たちは、遠く離れたガラパゴス諸島においても、ショウバエの専門家の研究室のケージ内においても、積み重なった堆積物の中においても、新しい種が出現した直接的な証拠を追跡できていない。進化の決定的な証拠は依然として失われています。彼らが観察したのは、すべて同じ種内の変化に過ぎませんでした。産業革命期にオオシモフリエダ尺、レパードマスズの比率が増加したのは、単に同じ蛾の種内の色の多様性が増したに過ぎません。遺伝子工学は、肉の豊富な牛や、タンパク質が豊富なトウモロコシをもたらしましたが、牛は牛のまま、トウモロコシはトウモロコシのまま、蛾は蛾のままでした。多くの生物において、多様性は最大限に引き出され尽くしており、それ以上の変化はもはや不可能となっています。それでも、新しい種は一切出現していません。進化論は、理論と呼ぶことさえ難しい。このため、発生生物学の国際誌、デベロップメンタル・バイオロジー、ディオプメンタ・バイオロジーに掲載された、複数の生物学者が共同で執筆した記事は、次のように結論付けています。遺伝子工学の分野における変化は、環境への適応につながる可能性があるが、これは最も適したものが生まれることを意味しない。そして、種の起源、アンダーラインウェブ A10 引用不意、未解決のまま残っているようだ。進化論は、経験的データや観察データに強く抵抗しながら奮闘する希望であり続けていますし、これからもそうでしょう。したがって、進化論を理論と形容すること自体が問題です。それはまだ、理論と呼ぶに値する段階に達していません。これは、ノーベル賞受賞者であるエルンスト・チェーンが言った言葉です。彼は、進化論を理論と呼ぶことはほとんどできない。It can hardly be called a theory と述べました。染色体の数、科学か、それとも哲学か。進化論の擁護者たちは、チンパンジーが48本の染色体を持っているのに対し、人間は46本の染色体を持っている、と主張します。それゆえ、人間に2つの染色体の融合が起こったに違いない、と。彼らはこの推測される融合を、人間の第二染色体に見つけたと主張します。この推測は正しいのでしょうか。これは、進化論の擁護者たちが集中的に宣伝する最大の証拠の一つです。しかし、少し落ち着いて考えてみましょう。これは科学でしょうか、それとも哲学でしょうか。実験科学が、人間とチンパンジーは共通の祖先から進化した、という主張を聞いたなら、こう言うでしょう。これは観察が必要な主張だと。あなた方進化論者は、人間とチンパンジーが共通の祖先を持つという特定のを頭の中に描き、そのに向けて研究を誘導しているのです。これは、論点選手、ベッキング・ザクエスションという有名な論理的語尾の一つです。つまり、この主張は科学ではなく哲学なのです。なぜなら、同じ論法を使えば、人間とジャガイモは共通の祖先を持つと主張できるからです。なぜなら、ジャガイモもチンパンジーと全く同じ48本の染色体を持っているからです。もし問題が染色体の数にあるのなら、なぜジャガイモではなくチンパンジーなのでしょうか。また、グッピーという観賞魚の一種は、
人間と全く同じ46本の染色体を持っています。なぜチンパンジーであって、グッピーではないのでしょうか。この問題は、論点選手であり、進化論の擁護者が頭の中に持つ特定の先入観に向けてデータを誘導しているに過ぎません。これが科学ではなく哲学であることを確認するために、次の仮説に注目してください。仮説、最初の人間とその子孫は48本の染色体を持っており、その後、突然、ある孫の世代で2つの染色体の融合が起こり、その46本の染色体を持つ孫から現代の人類の子孫が生まれたとします。このシナリオに何か間違いはあるでしょうか？あなたは、進化論者のシナリオの正しさを、あるいはこの逆のシナリオの誤りを、科学的に証明できますか？むしろ、この逆のシナリオは哲学的により受け入れられやすいと言えます。なぜなら、家庭の数を減らしているため、オッカムのカミソリ、オッカムズラザーの原則によれば科学的により正しいからです。この問題は、単なる思考上の過程や推測なのです。人間の第二染色体で実際に融合は起こったのか。さて、この主張に対する二つ目の側面に移りましょう。実際に人間の第二染色体で融合が起こったのでしょうか。この話は、ヒトゲノム計画、2003年以前に提唱されていました。しかし、2003年以降、私たちはヒトゲノムのコードを正確に読み取り、人間の第二染色体における塩基の配列を正確に知ることができるようになりました。現在、すべての遺伝子コードの研究者が知っていることは、すべての染色体の末端には、タググという配列が数千回繰り返されていることです。この配列には、染色体を損傷から守るという驚くべき特性があります。もし2つの染色体が融合したとすれば、その融合領域には、このタグ配列の倍の量が満たされているはずです。なぜなら、そこは2つの染色体の末端だったからです。そうではありませんか。ところが、融合が起こったと主張された領域に対して研究が行われた結果、そこは単なる融合領域ではなく、機能的な遺伝子、つまり特定のタンパク質をコードする遺伝子で混み合った領域であることが判明しました。この研究は、進化論を支持する論文の中で行われたものです。染色体融合説の破綻、残る矛盾。この、二つの染色体の融合という仮説を擁護する研究ですら、自ら認めています。すなわち、融合が起こったとされる領域には、十分な量のタグ配列、テロメア配列が存在しないということです。この主張を覆す最後の点があります。すべての染色体の中央部には、セントロメアと呼ばれる領域が存在します。したがって、もし二つの染色体が融合したのなら、人間の第二染色体には二つのセントロメアが存在しているはずです。例によって、彼らは特定の配列を古いセントロメアの残骸であるとして指摘しようと試みました。しかし、その主張された場所には、セントロメアに特有なアルファイド DNA が存在しないことが発見されました。さらに、別の研究では、チンパンジーとゴリラのセントロメアの塩基配列が、人間の第二染色体のどの領域にも存在しないことが明らかになりました。これは、二つの染色体が融合したという主張を根底から覆すものです。この窮地から脱するために、彼らは次のような仮説を立てました。非常に急速な進化が起こり、古いセントロメアの痕跡をすべて消し去ったのだ、と。古いセントロメアは、何の痕跡も残さず突然消滅したというのです。証拠が失われたとき、いつも魔法が登場します。回帰性後頭神経の迂回進化の証拠か、それとも機能か。進化論の擁護者たちは、回帰性後頭神経、リカレントラリーンジェルナーブの奇妙な走行を発見したと主張します。この神経は、脳から出た後、後頭に直接入る代わりに、下方に降りて大動脈球を迂回し、それから再び上方に後頭へと戻っていきます。彼らはこの迂回が、私たちがかつて魚だったことの証拠であると主張します。この主張はどれほど正しいのでしょうか。常に、主張の大きさとそれを裏付ける証拠の大きさを比較してみてください。そうすれば、真実を語る者と、人を惑わす者との違いを容易に理解できるでしょう。この神話的な考えに反論するための最初の情報として、実は、脳から後頭に直接入る後頭神経が存在します。それは、上後頭神経、スピリアーラリーンジェルナーブと呼ばれています。したがって、回帰性後頭神経の迂回は、目的をもって、特定の機能を果たすために存在するはずです。その目的を私たちが知っているかどうかに関わらず、です。実際、
この迂回が起こらなかったために生じる病態が診断されています。この病態では、回帰性後頭神経が迂回せずに直接後頭に入ります。この病態は、非回帰性後頭神経、ノンリカレントラリーンジェルナーブと呼ばれ、これこそ進化論の擁護者たちが最も理想的なモデルだと考えている形です。驚くべきことに、この形は正常な状態ではなく、病的な状態であることが判明しています。回帰性後頭神経が大動脈を迂回するために下方に降りなかった結果、患者は大動脈から出る一部の動脈の肥大、嚥下障害、及び呼吸の問題を抱えることになります。この回帰性後頭神経の枝が下に降りて大動脈を迂回する際、食道、気管、そして心臓の心臓神経層、ディープカーディアクプレクサスに栄養供給を行っていることは、現代医学の自明の理となっています。さらに最近では、胎児の段階でこの回帰性後頭神経の迂回にさらなる利点があることも発見されています。